どうもこんにちは、川口の健です。皆さんお待ちかねかどうかわからないですが、僕は待ってました。シューツリーの漆ツリーの紹介です。以前ストレートチップの完成とともに漆シューツリー、恐ろしいほどの光沢があるこのシューツリーも同時に紹介したんですけど、今回増殖しました。増殖じゃない、別なタイプを漆ツリーシリーズで作りました。今回もシューツリーの加工は僕がやって、その後新潟村上の職人さんに頼んで塗ってもらいました。今回もすごいです。早速シューツリー紹介していきます。これが以前制作した赤と多面塗りのシューツリーなんですけど、今回新たに3つ制作しました。茶色いの、真っ黒、真っ赤ですね。で2ピースタイプと3ピースタイプも作ってみましたので、一つずつどんなのか見ていきます。このシューツリーは生漆です。生漆っていうのは顔料を混ぜてない漆そのものですね。生漆の器とかも茶色っぽいの見たことあると思うんですけど、それです。これは比較的シューツリーらしいというか、普段僕が塗装仕上げをしてるのと割と近いんですけど、でもやっぱりね、漆らしさがあるんですよ。色合い的には茶色、少しオレンジがかった茶色なんですけど、さすが漆だなって思うのが光沢感がすごいです。艶自体はそんなにないです。マット仕上げなんですね。なんですが、この辺とか木目、この木目に漆が塗り込まれて、この辺すごい金色なんですよね。この辺も木の味を生かして輝いてます。見る角度によって木目の銅管の向きによって輝きます。僕がシューツリー仕上げてニス塗っても輝きは出る、キラキラする感じあるんですけど、これまたちょっと違った深みのある色合いと輝き加減ですね。生漆を塗る際に先にベンガラっていう着色剤を塗ってから仕上げる方法もあるそうなんですけど、今回は木の質感がより分かる完全な生漆でやってもらいました。生漆を塗って磨いて塗ってっていうのを何度も繰り返して仕上げていくそうです。で、漆は中国産のものを使っているそうで、今回このシューツリーにはその漆の中でも上質な上摺という漆を塗り込んで仕上げているそうです。裏面もこんな感じになってます。シューツリーのタイプとしてはヒンジタイプで金具とかをつけない、自分自身でこう持ち手になっているタイプで作ってみました。次に紹介するのはこちら、真っ赤です。対種のシューツリーです。今回は全面対種でお願いしました。シューツリーは3分割タイプになっています。で、村上木彫り対種の仕上げの特徴として艶消し仕上げというのがあります。あえて艶消しの工程を入れてます。村上の艶消しの対種は使い込むと表面がどんどん光沢が出てきて、色合いもより鮮やかになっていくそうです。で、この金具とか紐は僕がつけたんですけど、甲冑みたいなイメージでつけました。これは絹の紐に真鍮の金具をつけてます。こんな感じで3つは靴から抜いてもばらけることはないです。先端はヘビ結びという結び方をして、なんて言うんでしょうね、武具とか、甲冑についてそうな感じをイメージしてます。いや、本当に美しいですね。生漆とは打って変わって完全に木目は潰れてます。3つ目は真っ黒、対黒のシューツリーです。対種は種を重ねると書いて対種なんですが、対黒は黒を重ねるで対黒です。いや、これはすごいですね。黒光りしてます。色の深みというか、艶感、奥行きがすごくて、カメラじゃちょっと映んないですよ。ただなんか黒いところにこう白い光が通ってるしかわからないですね。立体感が全然出ないなんですけど、すごいオーラを放っています。実はね、漆って普通お盆とか器で見ると思うんですけど、こういう曲線的な立体物にされてるのって僕はあんま見たことないんですよね。僕前回シューツリー漆塗りを頼んで帰ってきてびっくりしたのが、このツヤ感が曲線に乗ると器にはない独特の存在感が出てくる。これが漆シューツリーの魅力ですね。なかなかこういう曲線的な複雑な立体物ってないので、木型シューツリーに塗ることで出る
漆の魅力っていうのがあるような気がしますね。2ピースヒンジタイプで、このトップに真鍮のリングとプレートをつけてます。この真鍮のプレートは僕の得意技追記仕様ですね。追記して一目模様をつけて、すごくランダムな模様がついたところに漆して黒く変色させてからもう一回磨き直すと、こんな感じでうねうねと美しい模様が出てきます。そしてこちらが以前も紹介した追紙と朱ダメ塗りのコンビシューツリーです。ここは先ほどのこの追紙のシューツリーと同じです。追紙の艶消し仕上げです。この前の部分、パッと見同じ真っ黒で黒光りしているように見えますが、こちらは朱ダメ塗り、追紙の上に半透明の黒い漆を塗り重ねることでこういう見た目にしてるんで、強い光に当てると奥の赤い漆が透けて見えるんですよね。ですがこっちの追刻シューツリーは強い光に当てても完全に真っ黒です。どっちもいいんですよ。やっぱこの黒光り具合は追刻すごいですね。でもこの朱ダメ塗りの感じも捨てがたい。真っ赤のソリッドな感じもいいし、真っ赤とは言ってもね、やっぱり日本的な赤です。朱ですね。木目がキラキラする感じもいい。いや、いいですね。という感じで4つ漆シューツリーコレクションができました。8人の靴職人店でこのホールカットを展示してて、実はこの先に完成してた旧漆のシューツリーが入ってました。靴に実際入れるとどうなるのかということで、このサンプルシューズに入れてみます。旧漆、茶色いシューツリーなので結構見慣れた感じではありますが美しいです。追刻のシューツリー、こんな感じでちょっと見慣れない感じですね。ここのツヤ感がやばいのでまあ真鍮パーツもあんまりこれ見慣れない感じではありますよね。中に光が入るとピカッと輝く和風な厳かな感じがあります。追種、黒と赤はすごく映えるので、特にこういうシンプルなストレートチップのデザインには合いますね。今回はこうヘビ結びしてこうタッセルみたいになってるんで、こんな感じで紐を絡めて置いておきます。こちらの朱ダメ塗りのシューツリー、こちら僕の靴ですが、こう黒と赤が少し覗いてて、中見ると真っ赤という感じです。追種シューツリーコンビ、かっこいいね、いいですね。ということでサンプルとして漆のシューツリー4種類できました。こちらビスポーク料金はアップチャージかかりますけど、漆シューツリーは OK してますんで、今年中漆シューツリーのご注文いただいた方いらっしゃいましたんで今後ビスポークご検討の方はこちらの漆シューツリー選べますのでね、よかったらいかがですか。こちらの漆シューツリーは展示会に持ってきます。やっぱり映像では伝わらないこのツヤ感、立体感っていうのがありますので、手に取ってご覧ください。この漆を塗っていただいた村上木彫り追紙の職人鈴木さんは、塗りも木彫りもやられるちょっと珍しい職人さんなんですけど、本当に素晴らしい技術を持っているので、近いうち村上の工房とかお邪魔させてもらえたらいいなと勝手に思っています。村上木彫り追紙は国指定の伝統工芸品ですごくね、美しい作品たくさんありますので、ぜひ調べてみてください。それではまた。